褐色銀髪おっぱい大好きどうも青翔です。さてやっていきますか、ドールズフロントライン、第7戦役緊急の続きだったっけかな、確かそうだね。 OK、 じゃあ早速やっていきましょう。ちょっと日が空いちまったかな。さてとどんな感じになっかね。ね、マガルフが登場するって話だからね、まだ出てきてないけどはい、出てきました、クソデカ帽子マガルフさん廃棄された工場でドリーマーの部隊と戦っているところよ。まだそこまでやばい状況じゃないけど、ドリーマーがいつ手出すかわからないわ。それじゃあまず鉄血部隊間の通信を断ち切って増援を呼べないようにしてくれ。了解よ。間近の連絡拠点はこの区域内にあって通信量もかなり多いわ。この拠点を占拠すればソップ2にとっても私たちにとっても有利に働くはず。オッケーオッケーオッケー。指揮官、拠点の占拠は任せた。あ、占拠だった。私たちはここで待機し、敵の動きが収まってから行動を再開する。オッケー、先発隊だったら任せろ、いつものことだ。あ、そういえばさ、これさ、ヘリボーンの、おお、できたぞヘリボーン。なるほど、こうやって使うわけか。で、あとはまあ、とりあえず司令部に、まあ、万が一のこと考えて部隊を置いといて、で、そうすればこれあれでしょ、もう一気にもう司令部叩けるじゃん。ただあれか、ダメージがすごい飛躍的に伸びちゃってるから、それだけ注意だね。あと攻撃力も下がってる。とはいえ結構強力な部隊だから、まあまあ戦るはずではある。怯えちゃダメですわ。いや、めっちゃ削られてんな、めっちゃ削られてんな。後ろに火力の高いライフル控えてくからな、それはそうだ、そうなるわな。ただここの縦を突破すればなんとか。すみません、フルナ、あ、やべ、間に合わねえなこれ。いや、これきついか、さすがに。さすがにきついかな。あ、いや、いけそうだな。おお、いったいった。私なら、あ、そうだ、あのね、ヘリボーン妖精ね、あのレベル上げといて、あ、なんだっけ、50とかにしといたから、あ、まあ、効果の下がった、まあ、それはしょうがない。だから、なんか、なんかステータス下がる率を 50% とかにしといたから、まあまあ大丈夫な感じになってたはず。OK、これで選挙完了だろ。ああ、OK、一瞬で終わったわ。すげえ。これがヘリボーンか。急認識どこ行ったん？ん？急認識？え、なになに？死にかけてんの？ここよ、後ろよ、な、なになになに？なに？脅かそうとしてんの？いたずらかい？びっくりした。最初の頃は飛び上がるほどびっくりしていたこと。あー、なるほどね。AT じゃあるまいし、同じ日のうちに同じ罠に7回もかかったりしないよね。7回もかかったの？ 7 回？ちょっと聞こえてるわよ。いや、なんか懐かしいな、この感じ。あれだね。なんか、同じ舞台だったってこともあって、なんか気兼ねがないね。お題への侵入を始めるわよ。ローさん、この侵入プログラム操作が難しいわ。そうね、調整しながら操作になれるしかないわ。あれね、なんかさ、M1887 とか連れてこれなかったんかね。あいつ今何してんだろ。設定方法を送信したから、あとは頑張って使いこなして。侵入プログラムは鉄血のところから入手したもので、調整する時間があまりなかったのよ。時間もあまりないから、とにかく急いで、まあ、とにかく時間がないと。はいはい。タイムイズマネーというわけですね。今、M16 とマカロフがソップ2を追ってるわ。ドリーマーの次の砲撃が心配だけど。まさか土地狂って自分を砲撃したりしないわよね。いや、そうやってくれるとありがたいね。土地狂ってね、自爆してくれるとね、こんなにありがたいことはね、あのね、人類の希望だね、それ。あれはダミーよ。S05 地区のドリーマーはただのダミーなの。やっぱりあれか、ダミーか。なぜ指揮効率があんなに高いのかしら。あ、そっか、ダミーだと指揮効率が下がるものか。鉄血やエルダーブレインは常に学習し成長し続けてるのに、学習装置かよ。ドリーマーとジュピター砲はその新しいおもちゃというわけ。なるほどね。侵入に成功したら少なくともジュピターはなんとかなりそうね。これあれかな、次のマップでジュピター出てくるのかな、久しぶりに。ちょっと家庭が面倒ではあるけど、砲台周りの拠点を占拠しないと侵入できないからね。あの、ここでゲームシステムを説明していくという。お、ステン OK。 AAT52 もあと 15% で OK。 早く OK しろ。早く OK にしろ。マカロフたちも到着したそうよ。急いで、みんなお願い、もっと急いで。おお、マジかよ、すげえ早、すげえ、あの、いつも以上に焦っとるやんけ。ああ、ソップ2。どう、満足できたかしら。ああ、ドリーマーいたんか。これダミーだよね。全然足りないよ、お前じゃなければ。ああ、そっか。まだあれか。ドリーマーを痛めつけてないのか。
私たちにかけられた呪いなの。自分の中に命令しかなくなったとき、服従が唯一の意義と化したとき、私たちは、もう哲学の授業だったら大学行ってやってくれ。私を幸せで、殺してソップツ、私を幸せで満たして、ド M かよ、こいつ。ソップツ今どういう状況よ。殺してやるー。今、ソップツどういう状況よ。でもこれダミーでしょ。16登場した？ああ、到着したわ。オッケーオッケー。ダミーとは私は全神経をここに注いでいるのよ。あれ？こっちは本物？それに私は本気でソップ2には期待しているわ。ね、ソップ2をなんか引き込もうとでもしてんのかこれ。もう終わりだドリーマー。ソップ2はターゲットを失った。もうお前にもてあそばれることはない。ん？どういうこと？私のダミーが1体しかいないとでも。うん、まだそうだね。編成拡大5体までできっからね。ソップ2やばいな。大変なことになってんじゃん。バーサーカーモード発動してるぞ。何を言っても無駄なようね。マカロフス、いつも落ち着いてんな。お前、いつも落ち着いてんな。え、何したマカロフ。あー、あれかな。ちょっと頭に一発打ち込んだかな。まあ、あれだね。大暴れしてるやつの特効薬だからね。頭に一発ガンってぶち込んでやるっていうのは、あれ、大暴れしてるやつ の特効薬だからね。これを機に私たちを一網打尽にしてるってことよ。まあ、そりゃそうだろうな。ジュピター砲を ね、バコンって打っ放していくからね。でも、その悲しいって、そうだね。ドリーマーに筒抜けやん、今。一番メンタルの強い人形だということは知ってるわ。だから、あなたは本体から破壊してあげる。じゃあ、あれか。肺と心臓だけを治癒で再生しながら、つま先からゆっくり切り刻む感じでいくわけか。M16 何してんの M16? え？いやだからさ、もう死亡フラグ立てんのやめろって、まあ、ここでは死なないことは分かってっけど。このドールズフロントラインというゲームにおいては死亡フラグがしっかりと回収されるからな。さーてと、じゃあまあいろいろとモテ遊ばれてるみたいだけど、今度はね、モテ遊びに行きますか。あ、MG5 をドロップすんじゃん。へぇ。MG5 ドロップするんだ。いいね。やべえ、ちょっと掘りに来てえぞ、これ。掘れるようなもんだったら。あー、ジュピターがやってきたね。星条旗の人形ってヒーロー気取りしかいない。うーわ、これはさ、マカロフが言ってるっていうのがすっげえ面白い。ロシア製のマカロフがこれ言ってるのがクソ面白いんだけど。みんなあまり冷静に考えてから動くタイプじゃないからね。まあ、ローさんもまあ M16 のサブマシンガンみたいなもんだから、どうなんだろう。ロー、やっと笑ってくれたね。こんな状況、まあ、今では大笑いだよ、こんなん。ここであれでね、イギリス製の銃があのセリフ言ってもめっちゃ面白いと思うよね。なんかインディ・ジョーンズかなんかであれじゃない。イギリス人の人が、なんか、アメリカ人を、ああ、さすがアメリカ人だとか言って皮肉ってたやつがあったな。AR 主体は雰囲気も違うし、多少影響を受けているとは思うわ。やれやれ、その AR 招待っていうのよくここまで生き延びてこれたわね。まあ、それをなんかその、無茶を有り余る優秀さがあったから。あなたたち全員死んでしまうわよ。もう M4A1 は手遅れですよ、今のところ。今を生きているのよ。少なくとも今回は成功したわ。確かに。かろうじてね。まあ、今回は隊長として少しは役に立ったんじゃないの？今回の任務がどれだけ大変だったか。幸い、ペルシケさんのジャミングプログラムがこう発揮したおかげで、敵の砲台の発射速度はかなり抑えられた。やっぱこれからジュピターと戦うんかな。もう占拠してる。これでジュピター砲の力を大幅にそげるね。ね。もうサブマシンガンしか撃てないからね。機銃しか撃てないからね、ジュピター。鉄血の新しいおもちゃなんて所詮こんなものよ。でもマカロフたちはどうするの？怪我をしているし、思うように動けないと思うわ。それにドリーマーの部隊もまだ捜索を続けているはず。まずは合流して、それから私が指揮官に連絡するわ。おう。大丈夫、みんなの安全は私が守ってみせる。あの時の夜と一緒だな。どうも、ローさん。先ほど鉄血の砲台を無効化しましたので、もう脅威となることはないと思います。ってことは、ジュピターはいないわけか。なんだ、久しぶりにやりたかった感はあるけど。ただ、撤退する際にドリマ何や、ミスタードリラーかよ。まあいいや、じゃあミスタードリラーとその部隊に遭遇する可能性があります。はいはい、掘り進むというわけで。ですので指揮官、司令部までの援護をお願いします。OKOKOK。掘り進めってことか。
いやーなんかすげえ強そうだな。よし、じゃあ一応ちょっと砲撃指令とかも出しといて、さあ遊びましょう、ミスタードリマー。ミスターじゃないけどな、こいつ。こいつ女だけどな。女でいいんだよね。一応人形にも性別のくくりとかあるよね。お前そんな声だったっけ。はい、とりあえずそこ突破して、で、ここで、あ、砲撃今当たった。このカクテルはあなたたちに刺さります。今砲撃当たったのかな。え、今なんか微妙になんか砲撃っぽいのがあったよね。どうしたおい、ここからは一歩も引きません。なんかさ、お前そんな声だったっけっていう感じなんだけど、大丈夫こいつ。私は指揮官が期待していた。なんか声枯れてないお前。私たちは勝利を勝ち取るためになれたのです。なんかお前声枯れてない、てかエコーかかってない、大丈夫お前。何見てんの。まあこれで OK だよね。大丈夫だよね。まあ終わった終わった。回収任務が終了した翌日の午前。ああ、もう翌日になったの。な、十分無事帰ってこれたんだね。今回と今は全部ダミーだけで動いてた。あ、そうなんだ。全部ダミーかい。やはり切り札はまだまだあるということね。まあ、ダミーだったらいくらでも作れっからね。でも、所詮はダミーでしか姿を現さない腰抜け。何はともあれ戻ってこれて本当によかった。みんなもお疲れ様。なんだあれ、帰りのシーンとかですげえなんか、また一悶着あるかと思ったら、普通に終わるんか。今晩みんなでいいもの食べに行こう。ローも一緒にどう。実は、M16 とソップ2のところに行かなければならないの。ソップ2大丈夫にな、ソップ2そのまんまだったんだね、そういえば。だから今回ここまでよ、また今度ね。私たち解散なんてしないよね。ローさんが新しい招待に移ったとしても、私たちは変わらずパレットのメンバーなのよね。まあ、隊長が移籍しただけで別にパレット自体は残ってるでしょ。それに上層部もパレットの在籍記録は残してくれると言っていた。だよね。もし助けが必要となればまた声をかけさせてもらうわよ。なんかあれだね、新しい隊長とかこの先出てきそう。あなたは隊長を必要となればいつでも呼んでくれて構わない。ああ、まだ一応あれか、便宜上隊長か。向こうにいる間もちゃんと気をつけてね。 M4A1 がね、隊長として返り咲いたらローさんもパレットの隊長に戻るかね。いや、複雑だね。うん、それは複雑かな。なんか結構私は純粋に命令だけで動く人形じゃない。自分の背負ってるものはちゃんと分かってるつもりよ。なんだ。その夜、指揮官が報告を終えてから、指揮官に報告を終えてからか。はいはい。あー出た。もういいや。はいはい。ペロペロペロシカちゃん。はい。聞こえてる。もしもし。あ、ペロシカさん。報告書を読んだ。あのプログラムどうだった。少し操作しづらかったですけど、役に立ちました。あの侵入プログラムは鉄血の権限モジュールをいじったものなの。そのモジュールは先月解析できたばかりのもので。ということは ?AR 招待が第三セーフハウスで危険を犯してまで入手したあれですか。あー、なるほどね。あれは過去の異物なの。異物?だから私たちまでこんな面倒なことに。まあ言ってやるな。まあ実際そうだけど。それが人形技術を開発した理由だからね。にしても声がこもっていてうまく聞き取れないよ。布団の中でも電話してんの?さっき M16 とちょっと飲んだんだぜ。ジャック・ダニエルしたか。ジャック・ダニエルしやがったか。今はいいわ。あの子たち今安全なんでしょ?はい。ソップ2のメンタルは回復しつつあり、現在修復中です。ああ、もうなんか、あれだね。完全にイカれちゃってたのね。しかしまああれだね。ソップ2、あのままだったんだね、もう。一発、マグロフに食らわされてそのまんまだったんだね、もう。あれこ出てこなかったね、そう、もう。バーで飲んで少し話をしていました。少しじゃないんだよな。M16 の少し、絶対少しじゃねえからな。任務のこと、グリフィンのこと、鉄血 M4、そして AR-15 のこと。M4 なら大丈夫よ、問題ないわ。AR-15 についてはまだ考えているところよ。あなたは大丈夫なの?あー、まあまあまあ、でも、ローンさんは今のところ特に何の問題も。あ、ただあれだよね。今、ベテランの M16 から教育受けてる真っ只中って感じだけど。だから私が AR-15 より強くなって彼女のために復讐しないと。それを証明したくてずっとうずうずしています。まあでもなんか、ごめん、すげえ、めたい、ゲーム的なめったい発言するけど、ローさんと AR-15 だと役割が違うんすよね。
やっと戻ってきたが、ずいぶん長電話だったようだが、まあ、M16、とりあえずこの段階では無事そうでよかったわ。なんかあんなことがあってからさ、なんか M16 がこうして普通にいてくれるのがすんごいなんかね、心の余裕があるわ。AAT がもう少しおとなしければ80点ってところだな。なるほど。なるほどね。まあまあまあ。AAT のことは、まあまあ、あいつはしょうがない。あいつはしょうがない。どうしようもない、あいつは。すべてあなたたちのため、AR 招待のためです。いい加減あなたたちっていうのをやめたらどうだ。お、始まったぞ。教育が始まったぞ。お前も私たちの一員、私たちの仲間なんだから。ところでどうするか決めたか？お？ええ、もちろんです。それが私が戻ってきた目的ですから。ん？今回はどういうやつ？私たちの復讐が間もなく始まるのですから。あ！ずいぶんあっさり終わったな、イベント。はい、というわけで、まあ、第7戦役の緊急も無事クリアだったね。いやー、さすがにきつかったね。うん。さすがにうちの部隊でも結構損害が出るくらいな感じではあった。いや、しかし、ストーリー的にはね、久しぶりのね、国連常任理事国部隊が、助っ人に来てくれて、あれ面白かったね。AR15 じゃない、AR 招待と、その、国連常任理事国部隊の、兼ね合いっていうのかな、絡み合いが結構面白かった、俺の中では。うん。ただ、あれだね、なんか、なんだろう。なんか、これはっていう風なストーリーにはなんなかったな、俺の中では。うん、まあ次のあれかね、第8戦役の緊急って出てたよね。あ、出てるね。 OK。 まあ第8戦役の緊急をやれりゃなって感じだね。うん、まあちょっとここら辺ちょっと怖いけどね、そろそろきつくなってきてるからね、舞台的にも。うん、 しっかり作戦組まないと、これに関しては。よし、じゃあまあ今日はここまでっすね。ご視聴ありがとうございました。ではさようなら。